そしてですね、次、黄金の日々の次、第17作目が草燃えるですね。草生えるだとね、わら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 になりますけども、草燃えるですね。草燃える。こちらです。これもやっぱりポリドールさんがね、もう独断上、独占上というかね、そういう感じですよ。これもだからテレビオリジナルだと思いますね。NHK 大河ドラマ草燃える、草燃えるテーマ、頼朝と情熱の女政子ね、というふうなレコードになっております。じゃあ草燃えるテーマちょっと聞いてみましょうか。という感じでね、ようやく時代が下ってから番組のテレビオリジナル楽曲が、シングル音版になるようになったという感じですね。次、第18作目獅子の時代。獅子の時代はね、結構変わってますね。獅子の時代は結構変わっていて、こちら大河というイメージではないダウンタウンファイティングブギウギバンドがね、このレコードを出しております。なぜかというとね、このオープニングを担当したのが宇崎竜童さんというね、 NHK も大河ドラマが多分ちょっと壁を感じ始めてたんじゃないかなっていう感じで、まあ新しい風穴を開けるためにっていうことなんでしょうけどもね、それまでの大河ドラマの作曲者と一線を画す宇崎竜童さんに依頼したと、オープニングをということなんですよ。で、これを獅子の時代メインテーマとなっておりますけれどもね、これを番組で使ったのかな、ちょっと聞いてみましょうかね。という感じですね。多分テレビと同じではないかと思われますけどね。だからメインテーマが B 面なのかな。メインテーマが B 面で A 面が Our History Again ね。こちらの方がよりとなってるというね。出ましたよりが、NHK 大河ドラマ獅子の時代より Our History Again ね、なっております。ここに獅子の時代メインテーマって書いてある。これは B 面の曲名ですね。でその Our History Again の方はより上に書いてあるよりの方ですね。まあ、ウィキペディアで見た感じだと挿入歌として使われたみたいですから、まあよりというよりは挿入歌って書いた方が正しいと思うんですけどもね。さあ次ですね、獅子の時代の次、19作目が女対抗期。これは非常に話題を呼びましたね。西田敏行さんの主演でね、これは非常に話題を呼んだものです。これでまた大河ドラマがちょっと息を吹き返した感じになるのかな。そして20作目が峠の群像。これはね、2作合作っつうかな、 A 面 B 面でレコードになってます。はい、例のポリドールさんの出した NHK レコードですね。NHK 大河ドラマ主題曲、峠の群像、女対抗期とセットになっております。ね、まあ、NHK レコードですから、ポリドールさんの NHK レコードですから、番組そのままで収録されていると思うので、まあ、紹介は割愛しますけれどもね。で、次。今、20作目の峠の群像までやりました。21作目が徳川家康。
これもシングル版というか71版ではないと思いますね。22作目サンガモユもちょっと見当たらないですね。23作目が春の波涛もわからない、多分ないと思うんですけどもね。そして24作目命、1986年命にはこういう版が出ております。命の合唱、命日っつうのかな、青井ひろ子さんが歌っておりますが、これどういう版かというと、表には何も書いてない、あ、書いてあるな、右下に書いてあるな、右下にねちょっとこう書いてあって、 NHK 大河ドラマ命イメージソングと書いてあります。イメージソング、イメージソングっていうのはどういう使われ方したかっつうと、朝のテレビ小説の場合は本編が終わった後、毎週土曜日かな、1週間の終わりの本編が終わった後にその曲が流れるみたいな使われ方をしていたみたいなんですよね。で、この歌がどういう使われ方をしたかっていうのはちょっとわからないですね。私も見てなかったのでね、これどういう疲れ方してたんだろうな。ちょっとね、これじゃあ流してみます、軽く引用してみますんで、ご記憶の方もしいらしたらね、こんな疲れ方してましたってのをコメントで教えていただければ幸いでございますけれどもね。どっちがイメージソングなんだろう、わかんないな。あ、両方ともイメージソングになってんな。どうなんだろう、疲れたのかな。でも全く縁もゆかりもない曲を NHK がねこんな風に書くのを認めるかなっていうのもあるので、何かしらで疲れたんじゃないかなって気はしますけどね。今愛に巡るというものですけどもね。 B 面の方もイメージソングってなってるからちょっとかけてみましょうか。命日交代でかけてたのかな、ちょっとよくわかんないですね。お母さん、お母さん、どうすかね。これを聞いた覚えがある方もしいらしたらね、ぜひコメント欄で教えていただきたいと思いますけれども、まあ望み薄ですけどね。そして25作目が独眼竜政宗ね、これはこれもまあ7インチ版では多分出てないはずですね。そして26作目が武田信玄、これが昭和63年、昭和最後の年となりますが、事実上の昭和最後の年となりますけれども、その武田信玄にはこういう音盤がございます。 NHK 大河ドラマ武田信玄イメージソングと、武田信玄、神戸一郎さんが歌ってらっしゃる。で、 B 面が NHK 大河ドラマ武田信玄主題曲、山本直純指揮 NHK 交響楽団武田信玄となってるから、 B 面は多分番組のまんまなんでしょうね。これクラウンレコードですけども、ポリドールじゃないのにちゃんと NHK のそのオリジナルが収録されてるみたいですね。男もゆって書いてあるな、武田信玄男もゆっていう題名なのかな、どうなんだろう。ああ、そうですね。武田信玄男もゆっていう題名なんですね。武田信玄って大きくて、その、まあ、副題的に男もゆというふうになってる。だ、武田信玄っていう歌ですね。NHK 大河ドラマ武田信玄イメージソング武田信玄男もゆ。神戸一郎さん。ちょっとこれ聞いてみましょうかね。それから B 面の武田信玄主題曲の方も一応確認してみましょうか。
どうですかね、これ番組の中で使われてたかどうか、ご記憶の方もしいらしたらコメント欄で教えていただきたいですが、そして B 面よいしょ、まあ、多分これはテレビオリジナルじゃないかなと思うんですけれどもね。はい、さあそんなわけで結構ね長いこと見てまいりました。全部で何枚あったかな、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16枚、今回ご紹介いたしました。もしねこれ以外に、大河ドラマ関連の7インチ版こんなのはあるよっていうのを情報ご存知の方いらっしゃいましたらば、ぜひお教えください。ということでこの辺で失礼いたします。